これレンガなのか。レンガになってるっぽいなこれ。はい、おしゃん。ヘロー。あ。まあ、そうね、前でやるか、それとも、スマートグリフォンも使いたいよな。いや、ちょっと一旦ちょっと、トレモだね。トレモして、スマートグリフォンやるにしても。技を把握してないと話にならんので。これでコマンドでしょ。Good morning, bro. はい。ワンボタンちょいでこれで一応
絶対使わないのか。いいでしょ。ガードの差何で出んのこれ。あ、ガードにもこれ出るんだ。ヒット確認自動でしてくんないのか。これガードでいくつだっけ。ちょっと頑張れないのし。フェイントはないんだもんねこれ。ランダムで。いけるはいける。出ちゃうね。ダメなのこれ。ああ、まあかなり遅らせていけるわ。味だったらそれ出てしまう。288。こっちの方が高い。でその後の状況は43。ボディープレスはないと思うねこれ。あ、これあんのか。これとこれか。下手。319の45。ああ、これ痛い。これ良くないな。SPG 中じゃない時が欲しいな。これでもか、そうか。これでこれ出ないのこれ。いけるよね。これからコマンドにしないとダメだよこれ。コスパ悪いな。このキャラ弱そうだなマジで。いけるのか。これもいけるんだ。ああ、はいはいはい。2回までフォワードを刻めて
マリンちゃんこんばんは。なんで使いたくなっちゃった？やっぱ弱いキャラにはやっぱロマンがあるっていうか、このキャラで勝ちたいみたいな、勝てたら楽しそうだなっていう。強いキャラ使って勝つのは当たり前ですからね。それ面白くないじゃないですか。だって当たり前のことやってるだけなんだ。だからちょっとこういう弱そうなキャラ、まあ弱いキャラでちょっと遊んでみたいなっていうか、勝てたら楽しいだろうなっていう。そう、それはそうでしょ。そうなんですよ。まあでもちょっとコスパが悪いなこれ。何をするにも。これでもさ、これさ、これこっちで出るのかこれ。減らな。待って、びっくりしたんだけど。何これ190しか減らないの？まあまあ冗談避けの補正込みだから、まあそれはそうなんだろうけど、当たんないんだこれ。あそこに大丈夫。減らねえ、減らねえ。びっくりしたんだけどこれ。こんなに減らねえの？これでちょっと 100% にして、ヒルンギアでどうやってやつだっけこれ。ヒルンギアはヒルンギアってワンボタンでどうやって出すのこれ。弱パンとゲームでパンチとこれとレブでしょ。これか。まあ結構これはガチだと思うけど、玉抜けでも使えるし。ここで出しても、これ本当か。玉抜けするんだったらこれぐらいの距離で反応しないとね。言っても減らないけどね。とりあえずワンボタンで出せる必殺技ちゃんと隠しとこう。コマ投げ、ラリアット、これでこれか。これはレブ版もこっちを出せて、でもいけんのか。だからコンボにするときはこれさ、でもさ、これにはさ、これキャンセルできないよね。なんだろう。マリさんこんばんは。ヒートアップさんこんばんは。8時回ってますよ。ヒートアップさんのためにそういうことになりますね。これでもさ、結構これむずいね。これこっからコマンド入れてやるとこうやってキャンセルできるんだけど、ワンボタンでやるとキャンセルができねえ。つまり使い分けが必要だなこれ。
確定の時とかは普通にコマンドに入れた方が高くなる。そうですね、コマンド入力もいけるんですけど、でヒット確認が必要な場面とかはこれで楽して、ワンボタンで楽してみたいな感じか。で確定でコンボに行きたい時は普通に押す必要がある。サーバーザバックアップ。はい、ヘロー。ちょっととりあえずでもさ、これグリフォンでランク行きたいけど、スマートグリフォンでランク行きたいけど、いや B は超重要っすね。言ってもでもね、これここにゲージ吐くの俺微妙だと思うんだよな、正直。だって補正かかるから、これどうなんだろうな、結構難しいな。こっちで妥協するべきなのか、まあどっちがいいんだろうな、これ難しいな。まあサーバーって何？ちょっと行かれてたんですかこれ、画廊。そういうこと？画廊サーバーおかしかったのかな。あ、そうなんだ。マジっすか。ちょっと調べてみよう。ミカドさんもなんかサーバーエラーみたいなこと言ってるな。ランクもいけなかった。now is back on. OK。B は全てを解決する。Alexa online servers and were done for C。OK。そうなんだ。B は全てを解決する。できんのかな、これ。AWS had a global なんだろうね。これで当たんねえの？これ当たんねえんだ。弱っ。アメリカの大停電。なるほど。B と上から来るやつで持たれたら困る。本当に本当に嘘だ。これちょっとワンボタンでとりあえず行こう。全部コマンドでやったりワンボタンでやったりとかすると混乱するから。ネオンさんこんばんは。下がオーバーで前がラリアットで後ろがこれで、これが駒投げで、出せないのは多分ないよな。全部出てるよなこれな。これが出ないぐらいか。別にこれいらんかな。オッケー。突進も球も気軽に言ってない。嘘だ。絶対そんなことやったらどうなんだろう。慣れるかな。慣れますかね。
でここだったらマイナス2なんだよな。ランク入って B 待ち、あ、いいっすよいいっすよ、全然いいんですけど、多分ね、解決方法がすぐ分かると思いますよ、見てれば。絶対そんなんで勝てるキャラじゃないから、グリフォンは。これまでいけるね、これ。タンタンタンで。ここまでは、いったこといける。下段、あ、下段、まあ、いや、下段っていうかそもそも、なんだろう。普通に、グリフォン攻められたら絶対きついから、普通に攻めればいいです。攻めるだけでいい。切り返しの能力も乏しいし、ちょっと行ってみっか、とりあえずランク。レブ1回転じゃないの。いや、だってあれ5フレっすよ。で、ヒドゥンがどうやっけ。ヒドゥンがこれか。OK。じゃあとりあえずこれでいってみっか。よし。あ、待てよ。トレーニングしよう。トレも待ち受ける。まあ、とりあえずコンビネーションアタック使っていくのと、あ、なんかそっちの色の方がいいな。ちょっと待って。そっちの色がいいわ、俺。色変えてえわ。フレームかブラストコマンド斜め上で1回転出るけど、長飛はわからない。長飛多分出ないっすね。あ、こっちの色の方がいいか。これにしよう。OK。変なこだわり。とりあえずワンボタン行くとき、コマ投げ行くときはこっちの方がいい。これ5フレだから。これは7フレだからね、通常から。空減りする気、まあ全然とりあえず今ないっすね。この色がいい。ちょっと試運転して、まあいい感じだったら、おおすごいマッチングが早い。毛生えた鳥。ひどいこと言われてる。毒色。きついくないホタル。ホタルきつくない？ごめん。厳しいんだけどね。見ててねお兄ちゃん。ごめんなさい。きつくないキャラがそもそもいないからセーフ。投げられると恥としてすいません。やってね。
ず当たったかせえ。見ててねお兄ちゃん。やってねえんだけど今の。白鳥見てたら黒ばかしすぎ。空からグリフォンすごく慎重な鳥。ちょっと待って、あんな風に大きく。ね、一旦かわいそう。ごめん、久々に応援してもらえてる、嬉しい。いやだから普通にグリフォンって別にグリフォンに困ってる人はありえないと思う困るわけがないもんこのキャラに。ソリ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 。ゲージが余ってんだよな。ゲージ使いて。負けない。死んだー。投げられる怖さオリンポソーは本当にオーバー。ちょ待って、待って。ゲージが余りすぎてたから、ワンボタンで長飛の、駒投げ狙っていくのもそうだし、あとは、B にこれを仕込んでおく。長飛こっちのやつ。これ自動ヒット確認だから、これは結構大事だと思うわ。で、通常、この対空も一応あるはあるけど、真上気味。で遠距離は立ち弱キックと立ち台キックとかかそう知らないけど勝ててるっていうねいやそうなんですよ。超必殺の駒投げジャンプしたさっき。あ、そうなんですか。それ本当にごめんそれ違う。ほんとこんなビークなんか振れねえぞ。ソリごめん動いた。くちばしがね仕事してくれてない今のところ今さ冗談先出したんだけどいやゲージ全然使えてないよ。てか切り返しはマジ無理。それはひどいんだけど対空で B 出したらスカるんだけど、そこまで待ってないとダメか。まあ
最悪。ガーキャン飛行機も超大事でしょうね。痛すぎ。やってやって、ちょっとそれはやってない。負けない。減らね。見ててねお兄ちゃん。飛ばれてる。シャオハイに見える。このキャラ結構きついぞマジで。マジきついな。あんな風に歩いていくか、もうちょっと歩いてってこれとか振っていくか。相手がホタルだから事故なのはまあそれはそうっすね。厳しいなあまりにも。難しい。マイ。そう、チョップもためらんないしキックもためらんない。スタートのランクが高いっす。マイ戦はわかるよ。マイ使ってるからね。それ拾えないの。They must be a fan of yours. Hairstyle? マジ？いた。すごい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 。ごめん。待って俺そうボタンが違えんだよなこれ。レブブローがむずい。レブブローのボタン統一したさあるなこれな。痛すぎ。安い。ソリ勝ちたい。あ、安い安い安い待って、とっさにコンボができねえとっさにコンボができない。とりあえず初勝利ですね。初勝利。そしてなんか連戦してくれなかった
そうだね。これコンボ行くときちょっと待って、ああいう時のコンボさ、カウンター指導でしゃがみ B がいい。あ、確かに発生、そうだそうだ、これこっちはいいわ、これがいいわ。でコンボ行くときまずカウンターでこれがいくつ ?9 か。あ、ってことはこれさ、これいけるやん。あ、カウンターだったら結構痛そう。だからこれさ、結構大事になるんじゃないこれ。カウンター確認とヒット確認が。ねえ、特にこれ大事っぽいな、これな。これ近距離 C グンってやつ、グンってもうハリケーンアッパーがきついのが目に見えてんだけど、オリンポスオーバーで全てをオーバーしていくしかない。オリンポスオーバー、オリンポスオーバー。危ね。そういう技なのかなこれ。マジか。全てを超えていけ。痛すぎ、厳しい。虎の方が強そう間違いない。空からタイガー。パニッシュ。おお、来たいいぞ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 。あとワンボタンコマだけの長飛も使いたいわ。いいぞ。まあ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 いいでしょう。それこれよくない、これよくないな、食うぐらい。厳しい。あこれはグリフォン。安いなこれ。とっさに出せば違う。いいよ。まあまあいいでしょう。安っ。はい。オーケーあ、違
やべえ、やったこれ。赤狼並みに相手が強い。削られてえな。それ良くないな。ごめん。有利有利有利。最悪。いや全キャラやりまんすね。厳しいな。ちょっと待って、今でも俺が悪いな。ちょっとまだ慣れてないな。むずい。全員きつい。全員きつい。あ、違うな、今安いな。違うだろって。バカ、よくない。オッケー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 。違う。でいいよ。うわすごい。上段先が潰された。見てから飛ばれてる。安い。あ、今のあれだったな。いやかなり大事ですね。あれね、あれだわ。今のね普通にレブ版のラリアットでよかった。そこのちょっと使い方難しいね。あ、ごめん、違った、押すボタンが。あ、でかいでかい。あ、安いんだけどびっくりしたね。小技はこっちの方がいいのか。壊しね。でうわすごい。ごめん、今のねカウンターヒットしたからもう一回遊ばないといけない。ごめん、俺ガンでカウンターヒットしてもう一回いけるから、そこで火力を上げていこう。激痛なんだけど。
ティアSPG 飛ばねえのかそれ。まあまあまあいいでしょう。オッケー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 。うわー怖ー、このキャラむずっ。むずいわ。カウンターヒットする時があるから、これでこのコンボを使っていこう。いやまだ慣れてない、まだ全然慣れてないです。全然慣れない。きついってもうこうビリーとかもうさ絶対にきついじゃん、もうそんなの100きついじゃんこれ。どうすんのよ。BBBBBB あれ安い。レブオリンポスだとノーマルイカロスでつかめる。レブオリンポス、オリンポス、オリンポスオーバーの方なんだろう、わかんないな。どうしようかなこれ。おやこれよくないな。いや嫌がってる感じじゃないですね全然。コンボの時のオリンポスオーバー、オリンポスオーバーのそうっすよね、そうっすよね。うんうん。間違えた。出ちゃった。やるしかねえ男。えうわーよくないなー。安っ
ソーリー間違えた。ゲージを回していこう。 Wait. Final round. Get ready. Fight. SPG. いたたたたたた。あ、痛い。まあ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 。子供たちのために。それよ。それよ。うわー、やらかした。これチャンスをちょっとね逃してるね。むずいな。表のリングで活躍してるんだってな。恐竜の格好でもして裏の大会に出。ほんとつかめないんだけどこれ。あ、そこいける。これはさ、中央とかでもいけんの？いけるか。いけるね。オッケー。いや、グリフォンマジきついな。特にスマートグリフォンはマジきつい。もうちょっとやっぱどっしりいきたいな。まあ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 。やるもんだ。うわー、マジか今の。ごめんなさい。あー、出ちゃった。ごめん。やべ、安くなった。まだまだ殺せたな今な。やるもんだ。ある分野を極めたもの。いた。燃えてきた。こっちだ。あー、だもね。オッケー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 。あ、違う。やりすぎやりすぎやりすぎ工事。
一応これも出せるのかな。あ、違う、駒投げしたかった。苦しい、痛すぎー。ゲージ入っていこう。ゲージソーリー。痛ー。いいよ。やるもんだ。すごい。今のって俺じゃねえの。やってる。慎重に行こう。ダメ。オッケー、いいよ。潰してるよ。違う。ある分野を極めた者は難しい。すげえむずい。このキャラスマートが結構またむずいよね。そっか、これも出せるか。小技で有利取れるやつって何かあったんだっけ、このグリフォンは。小技取れる、有利取れる小技をちゃんと把握してないわ。そこを把握しよう。そっからだな、まず。痛すぎ。届かんのかい。まあ安っ、ごめん。今キャンセルしたんだけど俺。当たらんのかい。そんな突進しないんだ、あの技って。でもあれでさ、ワイパに取った後どうすんの。まあ普通にラリアットか、レブラリアットか。レブラリアットでいいか。ワイパに取ってタカには負けられないんでね。だ。なるほど。
あべもったいね。はいヘロー。違う。やったこれ。あ、これ遠いか。当たったわ。ああ、怖い怖い。言うならまた立ち上がると信じている。あ、オリンポスオーバータイクみたいなのもあり。あ、バカバカもったいない。すげえ、持ってくる。まあまあいいし。オーケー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 。ちょっと残ってんのか。ソリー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 。言うならまた立ち上がる。非常に厳しい戦いが続く。いや難しいなこのキャラ。そう小技で有利取れるやつはフラ1か。マイナ1。あ、これしかねえんだ。でもまあこれでプラス取れてんのか。グリフォンね、そんな面白くないそんなに面白くないけど、まだ味がしない。まあでもこれからっすね。これから楽しくなってくるはず、このキャラは。すんごい勢いでくる。怖い。ごめんなさい。まあまあいいでしょう。こういうことしちゃうからねこういうことするからな。あ確定する。
ソリーいいよ打ってくるね。おえマジか。今のできないの。するしかない。いや、そうなんですよ。するしかない。これもレブ以下ですね。ごめん、それじゃない。空対空で勝った時はレブイカロスか。本番になるってことだ。安いなこれ。お、すごいなんかいろいろ打ってくる。違う。あ、ごめん。あまりに厳しい。78%。違う。ねえねえ、なんでオリンポ相場出してんだよ。違うだろうがよ。は、負けんのかよこれ。それよくない。マジかよ。うわー、よくないな。ちょっとよくない。空対空の時のでレブイカロスちょっとやってみよう。レブイカロスってイカロスこれだよね。どういう状況だろうな。出ないんだけど。どういう状況だろう。着してもう一回飛ぶ。あ、本当だ。あ、これ強い。これ超大事だな。
でノーマルヒットでも OK と。これは結構大事な要素だな。いやちょっとこれ赤狼より難しいな。ごめん。あ、今行くべきだったね。ソリー。はあ、今見逃したな。よくわかんない。間違えた。痛え。これしかねえな。コンボはまあまあまあ。はい、ソリー。まあまあまあ。こういう怖さをねちょっと出していかないといけない。こいつ回してきやがるっていう。いやーすごいの当たった。気持ちがいい。いやーそうスマートだから回してはいけない。うわーやらかした。同じプロレスでもライデンと違う戦い方だな。うえ海空からタイガー。あーもったいね違う。なんか当たった。ちょっと違うなんか違うけどごめん。
勝てた時の嬉しさがすごいこのキャラ。違うってだ。84%なんだ。オッケー。あー嬉しい嬉しい。勝てるとこんなに嬉しいキャラがいるんだ。嬉しい、とても嬉しい。そうそうそう、やめたいんだけどさ。あちゃちゃ、すごい 75% になっちゃった。やべえ。ごめん、安かった、助かる。だいぶでかい。飛ばれてら飛ばれてら。いや厳しいな。ライデンと違う戦い方だな。難しいな。ちょっと考えてもらって。5、3、3。これで3。ああ。これで9だもんね、いろいろ。これカウンターヒットした時結構困るんだけど。まあでもこんな感じになるのかな。あとはまあここら辺か。まあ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 。オリンポスオーバーでもちょっと使っていかないといけないな。パニッシュ。届かない届かない。どっち出てんのお前。間違えた間違えた、ごめん、ソーリー。見ちゃって見ちゃって。
SPG。 負けないせやあ、ごめん、釣られた、ソーリー。なんかいろいろあったな。まあまあ Final round. Get ready. Fight. 痛い、それは当てないといけない、最低でもね。ガード終わった。厳しいな、非常に厳しい。あんな風によ。このキャラ厳しい。 Round 1. Get ready. Fight. 歩こう歩こう。見ててねお兄ちゃん。負けない。空中に浮いて投げられたんだけど。Round 2. Get ready. Fight. これ相当でかいよね、これね。見ててね。 PG. 負けない。オーケー、オッケー、オッケー、オッケー。 Win. このヒット確認は相当大事だな。 Final round. Get ready. Fight. でかっ。うわー、もったいねえな、今の。これは痛すぎる。やったー嬉しい、勝てた。よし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 、泡が潜んでいるな。嬉しい。これ Round 1. Get ready. Fight. これ超でかい、マジこれすげえでかい。見ててねお兄ちゃん。ソニー動いちゃった俺。ソリー届かないのかよそれ。あまり私を舐めない方がいい。届しなね。は上からマリコ。あー死なねえのか今の。 Get ready. Fight. 忘れた頃にオリンポスオーバー。オーマイガッツファック。見ててね。負けない。ソリー
ジャンプ A キャンセルレブイカロスで空対空取りに行くのもあり。ああ、でもジャンプ A ってボディープレスだけど、それでもいいのかな。これが出るから。ボディープレスしかないから。やべえ、ごめん、やったこれ。光る瞬間はあったけどな。難しいな。あんな風に大きく。そうか。ワンボタンちょっとこれがこうで、後ろ入れてこれか。これカウンターディックス8。8か。いやー、まあまあまあ、ちょっとずつ、ちょっとずつって感じ。今君たちの声援に君たちの声援に応えよう。いろいろとうさんくさい。ごめん、これ全然違う。届かないの、ごめん。誰のせいもない。ひどすぎなんだけど。じゃ最悪。まだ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 。ごめん。ごめん、冗談先出してた。痛すぎなんだけど。うわー、それガードしたかった。いい勝負だったがタカには負けられないんでね。駒投げ長飛を狙ってたんだよな。ちゃで男すぎる。
フォローありがとうございます。いやこのキャラマジ弱えぞ、マジ弱えぞこのキャラ。引っ掛けるオリンポスオーバー。あ、バカだね、違ういやこのキャラマジきつい。チワワ係長さんフォローありがとうございます。でかい。でかいでかいでかい、相当でかい。まあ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 、これは重ねですね。まあいいでしょう。まあまあまあ、なんで今すぐらいしてんの。 B がやっぱり前に進むからな、良くも悪くも。え、ソリごまかした、もったいなかったね。リバサル投げてくるの。ジャストミスってるバカ。まあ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 。間合いが狭すぎだろマジ、駒投げ。なんでこんな短いんだよ間合いが。鷹には負けられないんでね。ホラミさんこんばんは。これさガードでいくつマイナス4か。4はちょっときついな。言うてもこれも4なんだよな。難しいな。とりあえず10時ぐらいまではガロをやって、そこから赤狼やるか少し。でもなんか全然あれだな、今日グリフォンでやってるからかもしんないけど、なんか前で普段やってる時マッチングしない人めちゃくちゃマッチングするな。なんでこんなもんか。でかすぎ、ちょっと安いな。ごめん引っ掛けてちゃんと。ソーリー、それ無理。残るマジックさんこんばんは。いやそう、一旦ちょっと前のね目標が今達成されたので、一旦ちょっとお遊びで鳥のポイントおいしいわってわけ。なるほどね、そういうこと。俺のポイントを取りに来てる。まあいいんですよ、そこで育てたやつを俺が前でいただく、そういう構図になってるんで。もったいな。減らねえなこの駒。痛すぎ。やべえ、やらかした。大丈夫。アレックスミ、あ、確かにそうっすね。でもめちゃくちゃ弱いっすこのキャラ、多分最弱。
違う、そこでお前連打すんだバカ。それは違う。オッケー。サードのヒューゴより弱いと思います。自由には決定的に足りないものがある。Round 1 Get ready fight でやってね。やらかしたこれ。そういうことしていいの？わーってくれ。ごめんなさい。Round 2 Get ready fight だ。それ投げられんの 88% だな、まずい。わあ、ジャスがした。アホ相手の見せ物で俺を倒そうなど。Round 1 Get ready fight やってねけどなんか負けか俺。オッケー。そうオーバーヒートしてもうまみがないマジで全然。つかめねえ。84%。オッケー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 。オーバーヒートさせたところでって感じなんだよな。Get ready fight オッケー。そうです。なんかとりあえずこれでいやー痛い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 それ。 Final round Get ready fight もったいない。やってね。うわーミスったー最悪。絶対惜しかったじゃん今。そういうことしていいの？タッキーさんこんばんは。10時から赤狼やります。決定的にいいよいいよ、このキャラで勝てると気持ちがいい。 SPG ミスったなさっきコンボ。
あ、ワンボタンだからこっちは楽だな。こっちですか。 Here comes a new challenger. 後ろをしながら長飛ね。オッケ Joe versus ー。いやきついってマジで。 round one. Get ready. Fight. いいよ。まあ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 。オリンポソーバーぶち込んでいく。うわ偉すぎ。Round two. Get ready. Fight. うわー最悪。危ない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 。安かった安かった。うわすごい。うわすごいすごいすごい。矢野さんこんばんは。いやこれは駒投げ落ちではない。これは消化してる。これは逆に登ってる。だってこれ前より弱いもんどう考えても。 Get ready. Fight. 断言できるでしょこれは。ソリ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 よくない。これ逆転したい。これを飛ばしたら相当でかい相当でかい。うわもったいない。苦しい苦しい。いやでもリードしてるな俺。おしよしよしよし。多分これなんか漏れた。いや言葉に別に濁す必要がないですからね。 Round one. Get ready. Fight. もったいない。よくないそれ。でかい。ソーリー。いや Round two. Get ready. Fight. 飛ばれちゃダメよって。よりよりよね。あそうそうそのジョンソンです。おおすごい。ちゃんと見てるよね偉い。
駒投げ匂います。一生ってやっぱ重いんだなって再認識。いやいやいや、そうっすよマジで。駒投げ集を消していかないといけないな。ファブリーズが欲しい。はそれよくない、それよくない。最悪、終わった。ラッキー。駒投げ色が駒投げ色。ストレス解消に効く。バカタレ違う。バカバカバカ。単発確認してもいいんだけど、カウンターヒット確認した方がでかいんだよな。ゲージを回していこう。ねえ、なんで止まれへんの。パニッシュだ、ごめん。いいよ。オーバーヒートしたね。厳しいねこれね。やりすぎたね。オッケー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 。いいよいいよ、頑張ろう。でかい、いい滑り出し。俺はぐるぐるするぜ。見てる。ワンボタンコマだけもあるよ。よくないなそれ。あ、バカバカ違う。安っ。びっくりした、怖かった。危ない危ない危ない。上から鳥。まあよかったですね。とりあえずプンプンする。いやー危ねえ。ワンボタンパワーイエス。いやいやいや楽しいっすよこれ。勝てると楽しい。苦しいんだけどどっかで勝てたりとかするから、そう一生がめちゃくちゃ美味しいんですよ。めちゃくちゃ美味しいの。それが嬉しい。もういいってきついよマジ。見てて分かりますよ。楽しそう。やっぱ楽しくゲームはねやらないと。前を使ってる時はもうほんと真剣なさ表情してるからさ。わお。下がるじゃんこれ B を見せると。そこがチャンスだよね。あ、そう、それよくない、それよくない。下がられたらもう前出るしかないよ。歩いてそれがいいと思う。歩こう。いいよ、リンポスオーバー。ファックラッキー。
オーケー。マイ戦ベスト16進出。歩こう B じゃあ歩かないといけない。歩きます。オーマイガード。ファック。ちゃファック。違う壊し。まあそれはそう。全然ちょっと残る。警戒するとこだったなこれ。やらかした。まあそれはそう。ファック。ヘラクレススルーありますけど、あれは弱すぎて使ってないです。はい、ヘロー。あれは使えます。使えるけど、使う必要はないから使ってないです。ファック。わお、そうね。いいのそれ。いやバカ痛えんだけど。まあごめん。有利あれ。ソーリー。じゃうわ投げてくんのかよ。まだ生きてる。やりすぎ。あいや差し返しワイパーに狙うキャラ。いやーどうだろう、違うかもしれないけど、切り返し弱すぎるのはまあほんとそうなんですよ。でかい相当でかいこれは。いいよ、めちゃくちゃでかいよ。違うしてる。有利。最悪。俺が悪い。でも今のは
まあまあバカバカバカ。はい、違う、落ち着け。オッケー、負けない。お、パック。まだ勝てる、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 まだ勝てる。全然なんでもいい、なんでもいい。まだある、まだある。なかったー、壊し指導だけど死んだ。厳しい。次ラスト1戦やって赤狼やります。気にすんな。俺が厳しいビークビーク。ビーク下がられちゃうからな。まあそこで大足が長いから大足とかなのか。まあ言うてもなって感じなんだよな。大足なんて飛ばれた時のリスクがすごい。でも振るしかないよな。お、大会に参加してくれた渚さんだ。うまい。飛ばれてる。おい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 、間合いが短すぎだろ。あ、そうそう、ビークくちばしです。まあまあまあいいでしょう。あ、そう垂直しろよ。お、すんごい、なんかすんごい音鳴った。ファック。中野のカラオケ大会、ニールさんおはようございます。見たいんだよなあれ。いいよ。まだ終わってねオーケー。己の正義を持て。危ね危ね。Round 1. Get ready. Fight. 感謝の駒投げを決めていきたい。何それ。もう逃がされ。ファック。やめて。ねえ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 、ひどくないそれ。ああ、うまい。感謝は駒投げの数で表現していきましょう。間違えた、ごめん。
ちじゃない俺がやりたいのは。やろう。まだ終わってね毎年選曲が渋い。早く見たいな。 Final round. Get ready. Fight. 伊佐さんやってくれてるの嬉しいね。いた。いいよ。そうダメだったー。ごめん。やろう。いいよ。オッケー。よし、赤狼やるか。でもさ、今日始めた時のグリフォンとこれポイントは上がってんの？上がってる？これ。いや、上がってんのこれ。前に戻しておこう。あ、スマートになってる。あ、そう、やりまんと妊活。射精。最悪なんだけど、それ。なんだろう、もう。まあ、ちょっとやっていきますか。対決していくよ。やっていくか。じゃあ赤狼やります。こっちのコントローラーを持ってきまして。妊活、今日こそはちょっとさ、クリアしたいんだけどな。あれなんか、何これ。なんだよこれ。は？オッケーオッケー、ちょっと待って。うんこしながらありがとうございます。恒例のパッと聞かない問題。いや、ありそう。マジで。それありそう。でも、とりあえず今んとこ大丈夫かもわかんない。どうだろう。いきなり構えてたらもうそれはもうダメ。あ、大丈夫大丈夫。オッケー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 。いい滑り出しじゃないこれ。うまいじゃん。そう、道中はね、うまくなるんですけど、ボス戦なんですよ、問題は。
しよしよしよし。いいよ。ここにいたやつはいなくなってんのか。鉄砲マンってあと一人いなかったっけ。鉄砲マン全員やったかこれ。やったのか。やったな。やってんね。やってるわ。待って。はお前なんでこっち来てんだよお前は。あ、落ちちゃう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 。すいませんすいません。すいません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 。一旦ちょっと落ち着いてほしい。話をしよう。レッツトーキング。話をしよう。話を。実家への帰省。これ実家なんでね、そう、落ち着くわ。いやー、今日こそは倒したいんだよな。回復アイテムは3つか、ひょうたん。帰ってくる。デブ。なんでこっち向いたんだよ、お前さ。おかしいだろうがよ。嫌なかい、こんばんは。なんでデブこっち向いた今、お前。おかしいよな。そう。帰るから帰る途中で。警戒しなくていいよ。よし。いいよ。なんかいた。なんでお前俺に気づかなかったんだよ。道中はでもだいぶね、いいんだけどね。どっかから中入れそう。入れないんじゃないですかね。パーフェクト道中。いい感じ。見られちゃう。かなりいいっすね、道中はね。あとはよし。あと1匹か。こいつとあいつか。まああいつはちょっとね、恐れるに足らないやつなんで普通にやっていく。よし。こっからだよ。こっからが本番だぞ。こっからようやく始まるからね。取るに足らない。完璧でしたね。よかった。これさこっからだよ。は一旦回復して、飛び道具をまず大事に使っていく。
バカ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 。そこさちゃんとやろう。一旦これ回復アイテム使ってもいいか。あ、バカ余計なことを。無駄打ち。いいよ。はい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 。まあ一旦改正はあるんで、いやー今ガードしたんだけどな、直ができなかった。まあどっち行ってみる。武器変わってないっすね。チャンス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 。あと1回で。オッケーオッケー。こっから肉弾戦でいく。過去一いいじゃんこれ。過去一いいぞこれ。かなりいいぞ。意外とサクッといけるかも。過去一いいぞ。過去一いいぞこれ。なんかいきなり上手くなってんぞこれ。ドゥン。危ない危ない危ない。いやもうちょっとじゃないこれ。やったじゃんやったじゃんやったじゃん。倒したでしょ倒したでしょやったじゃんやったじゃん。ねえ着想グリフォンの効果でやっぱり成長したね着想したいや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 、僕はもう白井ですよ。やば熱い。すごくない？一撃でしたよね。そうですね、一撃でしたね。やばいんだけど。やばいんだけど。あ、これ。狼よ、お主は一旦なすべきこと。わかるよ何言ってるのかちょっとよくわかんない。サコジョさんこんばんは。あ、なるほどね。この快感でね。わかりますわかります。ちょっとそれはね、ちょっと癖にはなってるから、あれなんですよね。グリフォンの、スマートグリフォンの一生にちょっと近い感じがする。やった勝てたっていう。
ね弱小クリップしてよ。なんで下これなんか下でもいけるね。氷ってみようか。氷入れたね。でもなんもないのか。うわ、めっちゃ嬉しい。めちゃくちゃ嬉しい。これ下いけるね。やべ。いやいや、もうボス倒した時はもうなんかそれはなんかあれらしいから、もうこれはいけぶら下がり健康器ってこと？これいけるいけるか。でよし登る。まあ、ここはでもさっきのところだからな。あれいいよ。だ結果ここはさ、もうさ用済みでしょ。一旦セーブしたいけどな。なんかさ、こっちもいけるじゃん。あっち側、あっち側。あっち側にだってまたボスみたいなのいたよね。これボス連戦になるんじゃない？これ。知らんけど。ちょっと一旦こっち行って。行きますか。いや、かなり嬉しいわ。これ、ここで2週間ぐらい積んでたからな。妊活連戦。次は誰を妊活させようかなっつって。もうさ、卑猥なのよ、言ってることが。スキルは、一応、じゃない。所持上限がある空中流派技。ジャンプで距離を詰めながら、あるいは下段攻撃を回避してから流派技を繰り出せると。ここら辺ちょっと。OK。で、スキルって旋風切り空中流派技。LB で流派技なんだ。どれこれのこと言ってる？セットしてないってことこれ。これか、そう。違うな。あれ俺なんか覚えたんじゃなかったっけ？でもいいのか、そんなもんか。これ技なのか。よし、じゃあ行くか。OK。行こう。よいしょ。ほっ。誰この人。聞こえるのにちょっとよくわかんない。とどめさせてあげたいな。だってさ、これボスで言ったよね、これね。ほらほら、あいつ。始まったよ。狭い。空中流派技。いや、これさ、強いんだけど、普通に。もやかかってます。危ない。狭いんだけど。カメラワークの悪さがすごい。カメラワークの悪さが。危ない。強いんだけど普通にカメラワークが悪い。ちょっとここ狭いわ。普通に狭いっすよこれ。
4畳半ぐらいしかない。でもさ、あのボス倒したことになってるよね、俺ね。あれは倒したことになってんでしょ。一回確認していい？多分倒してるよね。駆け抜けて確認しよう、これ。いないよな、もうな。倒したことになってるよな。あ、もういないわ。オッケーオッケーオッケー。いないわ。倒したことになってる。PUBG 完全にこれは。ちょっとよくないなこれ。どうしようかな。すごい。あぶね。オッケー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 。ちょっとあいつ倒せっかな。これさ、後ろからコソコソって言ってさ、一回ちょっと認札挟めないのこれ。バレちゃう？足音で。後ろから不意打ちしたいじゃん。あ、いけないっす！ふざけんなお前。危ない危ない危ない。体術がすごい。はぁ？ジャストしたろ今。まあとりあえずなんかね、蹴りを出した後は割となんか回し蹴りみたいなのは相当隙があるから、それガードした後だな。早い早い。視界が悪すぎなんだけどこれマジ。視点が悪い。視点が悪いマジ。視点が悪いマジ。視点が悪い。なんかどこにいるの？ちょっと待って、ここさすげえ戦いにくい。昔のモンハンみたい。めっちゃ戦いにくいんですけどこれ。最悪。視点が悪い。何してんのよってこと？つまりそれは謝ってもらってもいいですか？すいません、ありがとうございます。ちょっとどうしようこれ。めっちゃ視点悪いんだけど。もうこれで視点がマジで悪いこれ。視点が悪すぎるマジで。パンだね。待て。うわー、それ何下段？結構きついんだけどこれ。危ない。視界が悪すぎ。バカ。
ふざけんなよ。強すぎ強すぎ。いいよ。うわーごめん、最悪。あ、でもね、このパンパンでこの2回目でジャスト行きたいな。足音気配消する。あ、そうなんだ。でもネタバレやめてもらっていいですか、とりあえず。よっ。もういきなり切りかかろうで、じゃあ。バカバカ、蹴られてる蹴られてる。一旦回復。そう、あれパンパンはね、結構狙いやすそう。いや、これ全然いいとこないね。いいとこない、全然いいとこない。きついぞこいつ。お前さ、回復アイテム使ってんだから、お前切りかかってくんなよ、バカ。もう普通パンパン人活。だって普通にさ、ここさ狭すぎる。狭いってこれマジで距離取れねえじゃん。シンプルにバカに臭い。いやいやマジふざけすぎでしょあいつ。なんなんだよ。あ、危ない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 よっ。いやこれ勝てなくはなさそうだけど、もう食らったの俺。早いよ早い、その踏み込みは早い。バカなんだよお前、ほんとふざけんなよ。何これ、勝てるビジョンが見えないんですけど、何なんですかこれ、このゲーム。狭いんですけど、とりあえず狭すぎ。でも道中の雑魚戦を省けるのはかなりいい。ごめん、なんだよ地獄かよここは。ほんとふざけんなよ。休息してんだお前。こっち来んなお前バカ。メグリズムだよ。いきます。トゥイトゥイ。トゥイ。結構きついマジでこれ。体術で切り替わる。ほらバカ。危ない、それは無理。バカね、お前さ薬を飲んでんのよこっちは。やめてくんないほんと。ボスの方向けよ早く、ロックしてんだから。なんだこのゲーム。
やめてやめて、助けて助けて、やめて。一旦ちょっと薬を飲ませて、一旦薬の時間だから。それ無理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 。結構これスライダーやりマンよりきついかも。山さんこんにちは、久しぶりですね。こんばんはこんばんは。これ無理だよこれ。やりマンよりきつい今となっては。もはや全然強いんだけど片手マンなんかよくないなでもなんなのこいつ。待って素振り。あ、オッケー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 。ティアよくないなそれ。バカすぎ、バカきついバカきつい。ねえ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 やりマンの方が強い。画面がやりマンの数倍強い。やりマンの方が強いんですかこれマジでそうそう、片手マンって言ったからちょっとねやめたんだよ画面が見づらいマジで。もう見づらすぎるここ。画面デバフやばいんですけどこれマジで超見づらい。狭すぎほんとこれ。なんなのこれ。厳しいんですけど。どうしよっかなこれ。なんか薬飲むかこれ。攻撃力上げてみる。飲んでみよう。ゴクリさんだねこれ完全に。バカそれ違うだろ。強すぎマジで。ちょっと狭すぎ画面が。一旦回復したいから下がるわ。あ、すごい。マジ無理マジ無理マジで無理。忍者早い。いやちょっと待って、勝てるビジョンが見えないこれ。狭すぎてどうしよう。どう立ち回ろうこれ。抜け出せないっす。どうしよっかなこれ。どっち向いてんだよお前。早い。バカバカバカ蹴り痛い。
はあ、鎌倉さんこんばんは。やり倒せました。一旦ヒールしたい。一旦ヒール下がる。危ない。あ、バカバカ。危ない。その蹴りの技は相当隙がある。うわ、バカ、痛い。どこ向いてんの、どこにいんのかわからない。視点がマジで悪い、このゲーム。狭すぎ。今がチャンス。あ、ちょカンさんこんばんは。そう、1回目で倒せました。今日チャレンジ。ただここのさ、狭さがすごいんだよね、マジで狭い。ちょっと一旦一服させてください。ちょっとダメだわ、マジ。画廊だとさ、イラつく、まあ画廊とかさ、他の格闘ゲームでイラつくことはないのにさ、マジでこのゲームイライラする。マジでイライラする。何なんだろう、これ。なぜなんだろうか。よいしょ。ちょっと一旦ね、こっちまで行って、一旦ここでちょっと休憩しましょう。むずいね。この狭さをさ、どうにか克服したいんだけど、あんまり動き回らないで、常に相手をこう正面に捉えつつ、こういうなんか、こういう動きとかで、こういう動き、こういう感じでやってた方がいいのかな。むずいな。なんかあっちこっち行くとさ、なんかどこ向いてんのか分かんなくなって、で敵がどこにいるのかが分かりにくくなるから、なかなかどうしてね。ここ視点めっちゃ辛いっすよね、この片手マン。そうコンパクトに立ち回るってやつですね。それが大事そう。なんかそんな感じ。まあ、横の動きでこうシュッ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 って避けていくか、シュッてこう後ろ下がるみたいな、シュッてシュッシュかシュだね、シュッシュッシュだね。これジャンプしちゃってもなんかあんまり、なんか飛び越しちゃうと結局相手が後ろ側に行っちゃって、振り向いてるこの時間でなんか詰められたりとかいろいろするから、常に正面に見据えてシュッシュシュッシュッシュッシュだね。この作戦でいこう。いきます。どこで立ち回るのがいいか。でもここは狭いよな、さすがにな。あそこまで行った方がいいよな。行くわ。くらい。やばい。シ
シュ危ねえ、早い早いねえ、早いってそれで一旦ヒールしたいから帰る。お前そんなん投げてるの？バカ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 。あ、ほら今いい感じだったんじゃない？バカバカバカ。やばすぎ。オッケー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 、とりあえず一旦とりあえず一旦。バカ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 。辛いなこれ辛いな、非常に辛いなこれ辛いな。てやジャンプ良さそう。よくないな。厳しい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 、本当に厳しい、本当にきつい。ここの狭さがマジきつい、マジ無理、きつすぎ、もうやだ、兵所恐怖症無理、やだ、つらい、これマジつらい、つらいよここ。勝てる気がしない。てよバカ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 、すごい痛い。下がる下がる。下がるからこうなんで食らっとんだよ。バカバカ、白い白い画面が
チャンス。一旦ヒールします。一旦ヒール、一旦ヒール、一旦ヒール。マジ画面がなんだかわかんねえよ。狭すぎるってここ。バカ、痛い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 。はい、来る。はいはい。いいよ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 。よくなってるよくなってる。何が起きてんのか分からんそれ。近いって近い近い近い。もうほんとこのゲームやりたくない。マジでほんとやりたくない。本当にこのゲームやりたくない。画廊やりたい。頑張ります頑張る。くらい。バカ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 。限界すぎる限界すぎる。一旦ヒール一旦ヒール。あれさ見ちゃってるかいけないよね。ねえその近いって。今がチャンス。オーケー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 。いいよいいよいいよ。一旦ちょっとこっち来い。一旦こっち来い。回復したい。大事にいけ大事に大事に大事にいけ。狭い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 。飲んでる飲んでる今薬飲んでるから。それ避けれないの。あれでもさこう飛び上がってくるとこさジャンプしてくるところなんか防御で構えちゃってるのよくない気がするんだよね。あれ軸ずらして着地の隙とか枯れないの。あれがちょっともったいない気がするな。
下段攻撃ジャンプして相手を踏んだりできます。いやまあそうなんですけど、下段攻撃がまず見分けがつかない。そこがむずい。これもったい、これさ、それ違うな。ちょっと待って、もう一回しよう。これ違うな。それジャンプしても切りかかられるから下に潜っちゃうってのはどうなんだろう。反対側に行くっていう。このゲームあったまんなマジで。くらい。勝てないよこれ。やめてもいい？ねえ、もうこのゲームやめてもいいか。なんかやりマンより絶望的なんだけど、なんかその敵同行とかじゃなくて頑張ってください。敵同行とかじゃなくて画面の視点の悪さにストレスがたまる。マジでストレスしかない。パカパカ。いやカメラワークがマジでやばいっすね。これさ、ちゃんと作ってくんない？なんでちゃんと作んないのカメラワーク。なんでこれでさ OK 出した？ダメだろこのカメラワーク、どう考えても。おかしいって。てや諦めてもうやだやだ、もうこのゲームやりたくない。このゲームやりたくないよもうマジでやだ。雑魚戦がないっていうところをなんか差し引いてももうやりたくない。あそこ行きたくない。相手の攻撃をもうちょっとパターン覚えたいよね。しっかりね、画面見てね。スルーできないでしょちょっと待って、ごめん、ミスったごめん、俺が悪い。石を投げないで、お願い、石を投げないで。足を構えた後に出る危険攻撃、見切りで踏める。足を構えた。あー、なるほどなるほど、見切りか。なるほどっすね。
不毛。スラッシュキック了解です。あ、それ早い。その飛び切り小ジャンプじゃん、画廊の。ね、どこ向いてんのマジで。お前さ、お前敵に背を向けるなって。白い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 、画面が白い画面が白い画面が白い。これラストチャレンジで今日しばらく赤色やんないかもしんない。やりたくない単純にここのステージストレスが半端じゃねえ。もう一難去っていいからの一難が早すぎてやばいっす。画面がマジでカメラワーク悪い。ゴミ。いやー、そうだ、もうさ、画面が近すぎるんだよ。ダメ、無理。やめ、もうやめ。もうやめ。もうこれ以上やるとなんか病気になる。厳しい。ちょっと、このゲーム無理。マジで無理。マジでしんどい、やだ。もうこのカメラワークが無理すぎ。2年半置いた理由が分かった。ここで2年半置いたんですか？そんなことないっすよね、でもね。でも分かる。めちゃくちゃ分かる。気持ちが。これはね、もっと前。いや、これはね、ちょっと厳しいっすわ。赤鬼、はい。ありましたね。いや、もうちょっとこれきついよ。もうコントローラーもちょっと置いちゃったもん。もう触りたくない。もう無理。もうしばらく画廊やります。赤色はちょっとしばらくない。これはちょっとだいぶストレスだな。細長い通路を使って下がりながら攻略しました。はい。そういうのもいけるのか。まあ、年末企画ありっすね。年末はいいかもしれない。赤色を選んだのが間違いだったからもなんかその可能性はありますね。まあでも言ったらなんかその他のさ死にゲーがまあどれくらい難しいのか分かんなかったんで、まあなんかセールで安くなってたからとりあえず赤色を選んでみたわけなんですが、なかなかに厳しいですね。ちょっとね、折れてて草デジモンやろ前いや結構ステージのなんかもう視界の悪さがマジで折れる。敵がどうこうとかじゃなくて、そのパターンが強いとか火力が高いとかじゃなくて、もう操作性に難がありすぎて厳しい。ダクソ3なんだ。ダークソウルか。ルリネーこんばんは。クリアおめでとうございます。とりあえずね、ヤリマンは倒せたんですけど、今日一発で倒せたんだけど、その後に待ち受けていたまたボスが非常にって感じ。フロムゲーそういうところあるんですね。なるほどね。ちゃんと作ってほしいわこれ。年末の赤色クリア耐久。このゲームってでもどうなんですか？その本当に上手い人とかだったら普通になんか数時間ぐらいでクリアとかできちゃうんですか？これもうこのゲーム何周もやってるよみたいな人はもうポンポンポンっていけちゃうの？年末にトロコン配信。年末耐久はマジでまあ赤色やるのはありっすね。できちゃうんだ。
難易度はデモンズが一番簡単。デモンズソウルみたいなやつかなですかね。最速1時間18分。目隠しで1時間。え、何それ？目隠しでいけるのこのゲーム。どういう訓練を積んでんのそれ。特殊な訓練積みすぎじゃない？そんなことできるの？いやもうガチの猛者。いや、それ人間やめてますね。マジかよ。でもそんなことも一応可能なのは可能なんだ。スルーできるとこはスルーってやり方もある。え、てかさ、そもそもスルーできるところはあんのこれ。片手クリアの人、何時間やればかもね。ほんとっすよね。そもそもだってあのボススルーできないでしょ。目隠しマリオ 64RTA。ラスト一旦ちょっと味見していい？なんか目隠しでとか片手でクリアできるんだったらなんかいける気がする。だって両目使ってるし両手使ってるし、じゃあいけるよね。これスルーできんの？スルーしてこっちいけんのこれ。これスルーできるボスなんて配置されてんのそもそも。あのエルデンすら数時間で終わる。まあまあ確かにね。そうですよね。スルーできるようになってないよねこれ絶対ね。向き合わないといけないよねこの人と。なんなのこのゴミ残影は。ここ下って奇襲を仕掛ける作戦ってこと？つまりここ穴があるじゃん。ほらいるじゃんあいつが。残影圏を確認。なんかそんな感じだね。ちょっと行ってみっか。おー、なるほどなるほどね。すげえ。ゴミ残影とか言ってごめん。きついそれは。だいぶ気づいた。クリア待ったなし。いやそうっすよね。1回はもう2冊決めたからこれいけると思う。これ待ってんのもったいないよな。蹴りガウしたろ今。今の蹴りガードしたって。ちょっともう一回だけもう一回だけラストやりたい。なるほどラストやりたい。この気づきは面白いわ。なるほど相当この気づきは面白い。ちょっと待って。いやでもねもうね明日朝早いから。バカさすがにそれをやってない。一旦休息時間メグリズムからのいきます。オッケーなんだ気づいちゃった。この気づきは美味しいな。お、命ちょうだい。
あ、間違えた間違えた、間違えた間違えた間違えた間違えちゃった間違えちゃった。もう死の、一旦死の、一旦死の、これは。うん、この瞬間は相当楽しい。ファイナルラスト、ファイナルラスト、グランドファイナル、これが。もうこれルーザーズだから、これリセットされた。グランドファイナルリセットでもこれが本当のラスト、今日。なるほどね、気づいた気づいた。違うって違うって、違う。あ、タゲ取ってか。そっかそっか、タゲを降りるときにタゲを取んないといけないから、一回死のう、これ。ちょっとこれは本当ごめん。そう、ロックしないとだよ。そうそうそうっすよね、そうっすよね、すいませんすいませんそれはそうだった。それはそう。あ、なるほど。取んなくても成立はすると。でも取った方がいいってことですよね、多分ね。ホーミングしてくれるから。そう、まずそう、赤を出さないといけない。オッケーオッケー。大丈夫です。赤がホーミングしてくれる。はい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 。なるほどね。オッケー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 。ファック。ガードしたろ今俺。もうさ、狭すぎ。画面端だもんこれ。画面端きつい。一旦回復します。ヒール。まだ回復アイテム2個あるからね。お前ふざけんな。なんでガードなってないのそれ。いやー、ちょっと厳しいなそれ。とはいえ厳しいなこれ。いいや、もう今日やめよう。あ、わかったわかった。とりあえずわかった。赤を出してはいけない段懐かしいな段まあまあちょっと気づいたんで、次は勝てると思う。次は勝てると思う。とりあえず一旦今日はこんなところで終わろうかなと思います。またちょっと画廊はさ、俺ちょっとやっぱり前やるわ。スマートグリフォンでちょっと遊んでたけど今日。前でランク回して、前の練習しよう、どんどん。お疲れ様でした。では、また。ありがとうございます。お疲れ様でした。ありがとうございます。ではでは、おやすみなさい。